ういう雰囲気って懐かしいね。よし、一丁遊んでこようかなっと。早く場所を取らねば剣心様が悲しまれる。なのにあいつは、刑事はどこに行ったんだ。剣心様のお席を取りまとう。一元藩もおなじみ藩も仲ような。よう、てめえら待たせたな。伊達軍奥州ぶっ込み目安箱始まるぜ。まさかあの人までやられちまうなんて。引くよし、ボタンよし、点火。はいよー、まーっとだよー。やっぱこれや、こういう空気が好きだ。立ち望みの我が空を投げ。嘆きは終わらない。ぶっ込みネーム、マグマグからの投書だ。僕、おいしい欧州に引っ越したんだ。誰もが聞いてる欧州ぶっ込み目安箱、引かねえと時代に乗り遅れるぜ。ケイ君、もうここでクラス晴らしませんの。なんだかね、蚊帳の外には飽きたんだ。大将が欲しい。大将じゃわからん。俺にも一発打ち上げさせてくれよ。おお、ケイちゃんなら大歓迎やって。一旦お知らせです。そうだ、京都へ参ろう。花火に出会い、京都で素敵な休日を。立てば組んだり、座れば彼ら、歩く姿は戦神。打ち死にの安息など私にはありえない。寝ても覚めてもまた大将。大将の名声が天の川を駆け巡る。野具足の模造品一式揃えてござる。キンキラキンのべっぴや、あの見たってや。私は急いでいるんだ。いい、うるさい。隠し味は愛からの投書だ。実はいつも台所で聞いております。全てを拭い流せ。戦国の怖い話だ。恐怖の一食い武士、鍋を吸った化け物らしいぜ。怖え。ジンとはこれほどに取りやすいものにござったか。てめえらからの投書待ってるからな。呼ばれた奴には特製手ぬぐいをやるぜ。三成よ、ひさごを切るよりたやすかったよ。大将なんて生ぬるい。超大将でいいっすよ。白雪のお人、ああ、とろけてしまいそうです。やるのか。お前じゃ私に勝てないぞ。おーよ、この日のために生まれた拙者、大将の手堅いに瓦を作りました。貴様を処刑する。拒否は一切認めない。大将のお面を作ってかぶりました。祭りでもやりすぎた奴はとっ捕まるんだ。放牧玉投げ、敵にやないで。全てを拭い流せ。奥州街道情報です。先ほど2馬車の転倒が発生、ごぼう500本が散乱し全線通行止めです。刀狩りだ。利き腕とともに刃を差し出せ。あの威圧感はまさか秀吉様。大将を祀るための土地を買いました。ここか、これか、これだ。記録よりも記憶に残す主人公、名を得かれつぐ無敵道。
つまりあの花火は俺は花火で無敵無敵派あんさん花火しもいてるで。来週は特別週間、第六天魔王が特別生出演だ。どっから来るのか知らねえけどな。いつの時代も俺は無敵。拙者のご先祖様になってくだされ。俺が無敵になった戦、忘れられない限り。俺は無敵。天に儚き空散る花よ、私の心を運んで散らせ。なおエメ、体を張って余興を見せるなんて。だが私にだってあの花火がある。ここは天心様のお座敷だ。あの方の微笑みだけが私の生きる意味。絶景かな絶景かな、いよっ日本一。ケイジめ、私をからかうんじゃない。思ったことはないのか、自分の心を醜いと。ここで奥州旬の話題です。伊達屋敷の畑ではネギ大豊作のため朝市特化が決定です。擦り傷、切り傷、それがどうした。やれ、殺し終わるまで戻りはせんな。刑事め、いつだって邪魔ばかり。ぶっこみネーム、エンジェルからの投書だ。うちのギャロップ、見かけませんでしたか。私を殺せ。翡翠のしぶきを浴びせてみせろ。天心様が楽しみにされていた催しを。縁も竹縄、人の営みは荒縄ってね。今夜はなんか恋しい夢が見れそうだよ。炎はええ、過去をみんな焼き尽くしてくれはる。今日見たこと誰も信じてくれねえよな。奥州ぶっこみ目安箱は聞く場所なんか選ばねえ。てめえらの行くところ、そこが俺の戦場よ。雪景色は多かれど、雪をも溶かす恋の花。冬を乗り越え、その時を待つ。この前田圭司という木にウグイスを呼べ。あんた、もう少し生きり楽しんだらどうだい。空の花には黙って見とれるもんだと思うよ。泣きわめけ、嘆きの節に送ってやる。なぜだ、なぜそのような目で私を見る。三成に勝る腕利きか、はたまた単なる天狗か。ぶっこみねえ、推しの願いよからの投書だ。あの方を絵描き歌にしました。おお、
こんな時間だ。てめえら次回も聞いてくれるよな。あばよ。早くたどり着きたい、あの男のもとへ。そして秀吉様、どうか私に許しを乞う許可を。